これってそういう時なんだ。あ、素晴らしい素晴らしい素晴らしい。はい、どうも高木さんちの今日のご飯へようこそ。高木です。はい、ということで本日はグラクロやっていくんですけども、はい、ということで来ましたね、崩れた均衡混沌アーサーということで、このね灰色の構えとね HP プラス 25% のね攻撃は結構えぐいと思うんだよね。混沌の支配状態になった時、いやー、どんな性能を見せてくれるのか。そう、その前に何をしなきゃいけないか。そう、ガチャを引かないといけない。そしてガチャで引かないといけない。そろそろね、この天井地獄高木と言われたね高木さんがね、そろそろ本気を出してねゲットしていきたいと思います。はい、ということで本日もレッツゴーセル。はい、やってきました、混沌アーサー。この右手がキャスに食べられてないところとかいいね。あとさっきさ一瞬出てきたさ、ちょっとこのこういうやつ、この時空みたいなやつ、これいい。やっぱね、ここまで忠実に再現してるのが素晴らしい。褒めとこう。だからこそ、ちゃんとガチャを出してねっていうね。正直ね、アーサー以外はね、全員、フェスキャラは全員必殺マックスだから別にいらんのだよな。だから今回は本当にアーサー1点狙いの 0.25%! ということで、ゲットするまで回していきゃっしょい！レッツゴー！さあ、この最初の10年ね、ここで当てといたらもうあとは心が楽になる。どれだけ心が楽になるか。さあ、回していこう。意外といいんじゃない？赤スキップで、しかもね、吹っ飛ばされてないっていうのがね、高木さん的にポイントが高いよ。さあ、行こう !200 連で引いときたい。はい、はい、もう無理。はい、もう無理。はい、無理。さあ、最初のゲット、よしいいぞいいぞいいぞ。ロストベインからのスタート20連目でね、これはね割といいんじゃないか、今回のスタートダッシュは。ただね、 SSR がいっぱい出てガチャが一切出ない、いや、アーサーが一切出ないっていうね可能性も全然あるから、マジでカウンター。さあ、何枚だ。1枚か。さあ来い、魔人ども、根絶する時です。四大天使の目にかけて。まあ確かに必殺マックスじゃなかった気がするから、まあまあマシといえばマシだけど限りなく外れに近い。30連目、うん、枝、あー、これは弱い。はい、残念。40連目、よし、うん、頑張れ、いける。お前ならやれるぞ。あーい、早くも50連目。本来ね SSR4% ってことは100連引いたら4枚引けなきゃいけないからね、まだ1枚しか引けてない。あと3枚、後半にちゃんと出てきてくれるのか。もう赤目光った。よし、リツケンも持っとる。これはしょっぱい。よく耐えた、よく頑張った。お願い、しょっぱいよ。今回のアーサーって必殺1だとちょっとしょっぱいんだよね。必殺を考えると必殺2がやっぱり必要。もうマジかよ。ちょっと SSR 排出率 2% やん。しかもここに出ないんしょ。ほら、ここにアーサーいないんしょ。マジで勘弁してくれよ。よし、いや、マジで SSR の確率ぐらいさ、ちょっとマジで守ってくれ。130連目、よーし、いいね。でもこれまだね、1つ目の100連の SSR だからね、まだ全然 SSR の量足りてないからね。頼むよ、蹴りをつけてくれ。まずはアーサー1枚いこう。まずフェスすらしてないから。今、ただの常設ガチャ。2枚いいね！ 2 連続。絶対1枚アーサー。絶対。
なあ、もう私の動きを見切るつもり。おお、エスカも来とった。びっくりした。3枚抜き。でもアーサーがいないね。アーサーがいないと意味がない。はいはい、ほらほらほら、別のアーサー来ちゃってるよ。いや、天井までの折り返し来ましたね。弱いって。おおおお、これは来たんじゃない、これ来たんじゃない、これ来たんちゃん。いやー、セッセッセッセ、そろそろ朝行っときたい。ただホークがちょっと怖いね。朝最後の方向、最後の方向。ああ、一番最後いいね。それまでにメリオダスかエリザベス来い。魔力がみなぎっていく。私の動きを見切った。マジかよ。アーサーでんやん。これマジで天井なるやん。天井は嫌。もう嫌。せめて600の間に1枚は出て、マジで。なんかそういう法則を作って。ひどい。頼むよ。マジで天井ゲットとかマジで嫌なんだけど、ゲロ吐きそうになるわ。ほら、もう。すべてスキップしてやる。ほら、曲がり度。ずーっと右クリック連打。おっしゃっしゃっしゃ。なんか、ちょっと待って。光、ちょっと待って。闇の中でのあの十字星ってあったっけ、今まで。あ、そっか。十字星って、そっか、星だからね。暗闇じゃないといかんのか。ああ、びっくりした。新演出来たかと思った、一瞬。エンチャントヘルブレイちゃって。はあ、うわあ、これってそういう時なんだ。あ、素晴らしい。っていうか、この演出があるってことは相当いいキャラがいるはず。アーサーでしょ。久々に天井までに引いた気がする。しかもあの演出、素晴らしい。よし、これでとりあえず天井まで行って、アーサー必殺に作っていこう。いやー、素晴らしい。何連目、250連目でやっと一体。250連目。なんかほら、なんかこれ、またなんかこう、剣が足にめり込むっていう爆演出。やっぱり天井までは来ないぜ。おっしゃ、ラストメイン。でも、ってことはさ、これメリオダスのさ、あの演出じゃないと、アーサー出ないってこと、もしかして。あれって、UR 確定演出ってことだもんね。え、ちょっと待って、もう一回来て。魔人を、メリオダス、よっしゃー、よし。あ、違う、これフルカウンターや、これ。そういえば、ってことになるのか。ほら、闇メリじゃん、もう。あの演出、ロストベイン、また来た、ロストベイン。頼む、ロストベインの中で、あの演出やってくれ。頼む、魔人を来て、魔人をメリオダス来て、魔人王様来てください、お願いします。来い、魔人王メリオダス、頼む。フルカウンターやめろ、フルカウンターじゃない、2回連続フルカウンター。しかもランクアップ。はい、ロキシー。最後の10連でございます。頼む、メリオダス。よっしゃ。あー、でもなんか、十字星来てるけど、
あの黒い十字星じゃないのね。暗闇の十字星じゃない、やっぱよく見る十字星でございます。なのでメリオダス頼む。あとはちゃんと魔人王になってくれ。すごい後半のラッシュがえぐい。エンチャントヘルブレイズ、あーもう勝っちゃうよ。 LR なっちゃら、あー違う、魔人王じゃないよこれ。2体やるやん。今回 SSR の確率はいいけど、あれさ、絶対 0.25% ないっしょ、マジで。絶対ない気がする。はい、来たー。闇メリー。闇メリーじゃないわ。レンメリー。はい、チャンドラ、お前も2枚目やん。ちょっとさー。確率おかしいって。はい、天井ゲット。じゃあ、ちょっとアーサーのとこ見ていこっかね。シャギーン。あとはね、アーサーを育てていこうじゃないか。俺身長ね、166センチぐらいなんだけど、体重同じぐらいだね、今。筋肉ないのに俺の方が。はい、ということで、ちょっとね、この UR ってめちゃめちゃ育てるのに素材がやばげに必要なんですけど、頑張って育てていきたいと思います。喧嘩祭りもやっていくんで、よかったら遊びに来てください。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。